本日のブッファーはこちら。任天堂スイッチです。あなたの任天堂スイッチ、クリーニングしたことありますか？クリーニングしないと起こるトラブル3選。1、冷却ファンのイオン動作不良。ホコリがファンに詰まると、イオンが出たり、回転が鈍くなったりして、本体の熱を逃がせなくなります。3、2、1。2、本体の発熱、高温スリープ、冷却が不十分になることで本体温度が上昇し、自動でスリープ状態になったり、ゲームが強制終了されることがあります。3つ目はキャプションへ書いておきましたのでチェックしてみてください。